はい。これはロレックスのオイスターですね。最初期モデルの一つになりますけれども、クッションケースに入った金無垢のオイスターですね。文字盤が、出ましたね。はい。スモールセコンドのクッションケース。これは、金無垢モデルなんですけれども、以前海外オークションで購入したやつですね。ちょっと裏蓋開けてみます。ミス・メルセデスがドーバー海峡を横断した時に使ったモデルは、オクタゴンじゃないかなと思うんですけど、ロレックスの広告には、この両方出てますよね。クッションとオクタゴン。これが裏蓋ですね。パテントが入ってます。もうこの時代のロレックスはですね、スリーピース構造になってまして、中にシリンダー式の中枠が入ってまして、その中枠と裏蓋とベゼルですよね。これで抑え込むようになってますので、かなり構造的には防水性があったんですね。だから、結構、先進性があるケースなんですよね。で、このケースは、初期型には結構使われるんですけれども、その後、ツーピースのケースになってしまって、コストダウンなのか、なんだかわかんないですけれども、このスリーピースのケースは、初期型のこのオイスター、そしてバブルバックの初期型のモデルには採用されてますね。非常にこう、凝った作りで、ベゼルと裏蓋でミドルケースを締め付けて防水性を保ち、そしてこの、あれですね、特許のクラウンですね、リューズによって、スクリュー式のリューズによって、中の時計の機械を保持するという構造ですね。これもう本当にこう、素晴らしいですよね、この構造は。もう、本当にもう叶わないって感じですね、他のメーカーは。この構造の時計、防水性には。ただ手巻きだったんで、リューズは、交換が必要だったと思うんですけれども、この時代ですね。でもこの構造を作ったっていうのが、ロレックスのやっぱり一番の功績ですよね。あともう一つは、宣伝のうまさですよね。この、オークションのカタログになりますけど、ロレックスヒストリーですよね。すごいですよね。はい、クッションケースとのケースのオイスターですね。